お母さんはそれだけです。餃子代7万は払ってね。今まで呼ばれたことのなかったひなの誕生日のお祝いの席で、私は遥さんにそう言われた。私の目の前に置かれたのはたった一つの餃子。それを箸で刺しながら、まるでペットに餌でもやるかのように、どうぞと遥さんは笑った。小学生のひなもどうやら共犯だったらしく、こちらを見てニタニタと笑っている。親子そろってそっくりな顔で人を嘲笑う鬼のようなその笑顔に、私はもう孫を可愛いと思う気持ちも冷めてしまった。もう結構です。では会計して先帰ってますね。そう言って立ち上がると、はるかさんは笑みを浮かべたまま私を追い払うように手を振る。最後まで目を合わせようとしないたかしにもがっかりだった。長男一家三人だけで祝いたいのならそうすればいい、お金くらい出してもいいと思っていたのに、そんな態度を取られてはお祝いの気持ちもとうに消え失せていた。もう何を言われても二度と関わるものかとムカムカしながらお会計に向かう。するとそこで私の肩をポンと叩く人がいた。私は彼女の言葉を聞き、はるかさんたちに仕返しをすることに決めた。私は沙織、今年で65歳になる。子供に恵まれ、ごく普通の生活を送ってきた平凡な主婦だ。仕事一筋だった寡黙な夫とも、口数こそ少ないが仲良くやれていたつもりである。波乱万丈とは無縁の人生だとは思うものの、そんな私にも一つ悩みがあった。それは長男の嫁である遥さんのことだ。嫁と姑の折り合いが悪いというのはよくあることだと思うけれど、姑というだけで何かと目の敵にしてくる遥さんの態度に、私はほとほと困らされていた。お母さん、いつも家にいてすることないですよね。可愛い孫の面倒を見させてあげますよ。遥さん、今日は私も予定があるから急に言われても困るって伝えていたよね。そんなの私は聞いてませんよ。勝手に言った気になってるんじゃないですか。いつどこで彼女の機嫌を損ねてしまったのかはわからないが、とにかく遥さんはいつも私への当たりが強い人だった。例えば急に連絡をしてきたり、我が家へやってきたかと思えば、私の予定などお構いなしに用事を押し付けてくることが多々あった。それを引き受けても、それくらい親ならばしてくれて当然と感謝をされることもない。けれど断れば、私をとんでもない悪者のように非難するのだった。最近では何かと理由をつけたりして、彼女の要望には答えないようにしていた。それでも遥さんはそんな私を冷酷な人間だと問い詰めてきたりもした。嫁の扱いがひどいとか、孫が可愛くないのかなどと言って私を糾弾する遥さんは、さぞ私を憎んでいるのだろう。決定的だったのは、孫のひなが小学生になった頃、放課後に彼女の面倒を見ていた時のことだ。ばあちゃんってさ、お母さんに意地悪してるんでしょ？え？してないわよ。どうしてそんなこと言うの？お母さんの言う通りだ。ばあちゃんは絶対してないって嘘を言うって。嘘つき。お母さん泣いてたよ。かわいそうだよ。謝って。どうやら遥さんはひなにおばあちゃんに意地悪をされていると吹き込んでいたようで、私はひなにそんなことを言われた。当然だが、私に心当たりはなく、ひなに具体的な話を聞こうとするけれど、ひなは遥さんの話を鵜呑みにしているようで、何を言っても嘘つきと罵られるばかりで話にならなかった。そんな幼い子供にまで私を嫌うよう仕向ける遥さんの意図がわからなかった。心当たりもなければ
どうしていいかもわからず困り果ててしまう。夫に相談するも、子供だからまだ分別もつかないのだろうとあまり気にかけてくれることはなかった。長男の隆に相談しても、自分たちの問題は自分たちで何とかしてくれと、その反応は冷たいものだった。大方姑相手に気を張ってるだけなんだろう。嫁だからってこき使われるんじゃないかって。そんなことしないわよ。こうも一方的に悪意を向けられちゃたまったものじゃないわ。じゃあ俺が何を言えばいいんだよ。母さんに優しくしてやれって伝えればいいのか。そんなことしたら俺が母さんの味方してるって俺まで険悪になっちまうだろう。そうじゃなくて、私を嫌っているのだとしたら理由を教えてほしいのよ。関わりたくないなら距離を取ってほしいの。イライラしながら頼まれるこっちの身にもなってちょうだい。可愛い孫を産んでくれた俺の奥さんだぞ。母さんの方こそ少しくらい譲歩してくれたっていいだろ。たかしは事なかれ主義のため、どうしても遥さんの味方についている。私がどれだけ訴えても、私に我慢しろと言わんばかりにあしらわれてしまった。たまらず私は仲のいい友人たちにそんな愚痴を聞いてもらったこともある。それでも息子の嫁なんてそんなものと言われてしまうばかりで、解決策の見つからない日々が続いていた。関わらないようこちらから距離を取るほかないとアドバイスを受けても、いつも遥さんから関わってくるのだ。波風を立てないよう話を聞いても、やんわりと拒絶しても、私に不満げな遥さんに私は途方に暮れていた。そんな中、ひなの10歳の誕生日祝いに、ある有名な中華料理のお店で外食をするという話を遥さんに聞かされた。今まで誕生日に限らず、七五三やクリスマスなどお祝いのたびにプレゼントは送っていたものの、長男一家からお礼の言葉一つなかった。むしろ、お母さんはセンスがないんだから現金で渡してくれた方がまだありがたいですよと嫌味を言われる始末だ。当然そんなお祝いの席に私が呼んでもらえたことは一度もなかった。家族のイベントに水を差すなと言われてから、私も関わろうとはしてこなかったつもりだ。ひなの好きな中華料理でお祝いなんです。お母さんも来ますよね。ちなみにだけど、私を呼ぶ理由を聞いてもいいかしら。ひなのおばあちゃんなんですから、別に来たって不思議じゃないでしょ。普段のはるかさんの態度からは想像もつかないその言い草に、私は嫌な予感がしていた。それでも行かなければ、きっと孫の誕生日にお祝いも来てくれない祖母だと私を非難するに違いない。悩んだ末、私はそのお祝いに参加することにした。悪い予感はしていたが、もしかすると本当に関係を改めてくれるのではないかと、どこか都合よく期待していたところもあったのだ。予感が当たれば金輪際関わることはやめよう。そう思い、私は約束の日にその中華料理店へと向かった。しかし案の定、私の淡い期待は即座に裏切られることとなる。待ち構えていた遥さんたちはこちらを見てニヤニヤと意地悪な顔をして笑っていた。さあ、ひなの大好きなフカヒレもあるわよ。今日はおばあちゃんのおごりだから、いっぱい食べようね。え？やったー。私が驚いた声を上げると、はるかさんはさも楽しそうにプッと吹き出して笑った。もとより、ひなの10歳の誕生日をお祝いする席なのだから、食事代くらいは出しても構わないとは考えていた。けれど、私が申し出るより先に、それが当然と言わんばかりに宣言するはるかさんに、私は面食らってしまう。まさかお母さん、ただ飯でも食べに来たんですか？やだ、ずうずうしいですね。そんなつもりもなかったけど、せめて事前に金額なんか伝えておいてほしかったわ。はあ？私、あらかじめ伝えましたよね。人のせいにしないでくださいよ。年を取ると物忘れが激しくなるって本当なんですね。いつも通りの嫌味の応酬に、
やはり私が期待していたことは起こり得ないのだと思い知る。さっさと食べてお開きにしてしまおう。そう思い、次々に並べられる美味しそうな料理に箸を伸ばそうとしたその時だった。ちょっと何してるんですか？は？何って、料理を食べようとしただけよ。どんどん並べられる高級そうな大皿料理の一つに箸を伸ばそうとすると、はるかさんにパチンとその手を叩かれた。まるで子供の粗相を叱るかのような手つきに、うっかりマナーの悪いことでもしてしまったかと私は冷や汗をかく。しかしはるかさんはうろたえる私を見て鼻で笑いながらとんでもないことを言い出した。今日はお母さんはお財布担当なんで食べないでください。え？まさかお母さん、自分が本当にひなのお祝いのために呼ばれるなんて思ってたんですか？今日のお金を払ってもらうために決まってるじゃないですか。そうだそうだ、金払え。席を用意してもらっただけでもありがたいと思ってくださいよ。料理に手をつけるなんて冗談じゃない。はるかさんはひなと一緒になって代わる代わる私をコケにした。そんな様子を見てもたけしは私から顔をそらし何も言おうとはしない。味方のいない状況で私は心臓がキュッと締め付けられる思いだった。解決策の見つからない嫌がらせにため息が出る。気分も悪いのでもう帰ってしまおうかという考えさえ頭によぎる。すると何を考えたのか、はるかさんが私の空っぽの取り皿に餃子を一つポトッと落としてきた。仕方ないですね、それくらいなら食べてもいいですよ。お母さん、餃子一個って。お母さんはそれだけです。餃子代7万は払ってね。ばあちゃん、ダッサ。小学生のひなにまでそう言って笑われる。親子そろってそっくりな顔で人を嘲笑う鬼のようなその笑顔に、私はもう孫を可愛いと思う気持ちも冷めてしまった。これを機にちゃんと縁を切ろうと私は決意する。誕生日を祝う気持ちもないが、手切れ金と思えば安いものだ。もう結構です。では会計して先帰ってますね。え、もう帰っちゃうんですか？ごちそうさまです。お願いだからもう私に関わらないでちょうだいね。最後まで目を合わせようとしないたかしにもがっかりだった。私が何を言われてもたけしははるかさんどころかひなのことさえ咎めようとはしない。もうどんなお願いをされようと二度と関わるものかと腹綿が煮えくり返る思いをしながら、私はお会計に向かう。私がレジに向かうと何やら慌てた様子の店主がレジに現れた。お客様、申し訳ないのですが、まだコース料理は続いていまして、もう少々お時間いただけますか？申し訳ないですが、私は先に帰らせていただきます。お会計だけ先にさせていただけますか？お口に合いませんでしたか？いえ、美味しい餃子でしたよ。餃子だけですか？他の料理はお嫌いなものでも入っていましたか？どうやらはるかさんはコース料理を予約していたらしく、途中で退席する私を不思議に思ったようで、店主が私に声をかけてくれた。どう事情を説明したものかと悩んだが、長男一家をかばうのもバカバカしくなってしまい、ついうっかり私は財布担当なのでと話してしまった。すると私の後ろからちょうど私たちの様子を見ていたらしいある人が私の肩を叩いた。それは以前私の愚痴を聞いてもらっていた友人の美智子だった。見てたわよ、さっきの。聞いていたよりずっとひどいじゃない。美智子、いつからいたの？あなたたちが来る少し前にね。話は聞かせてもらったわ。美智子は偶然にも職場の人たちと一緒にこのお店に来ていたという。そしてたまたま見かけた私と長男一家の態度を見て、レジに向かう私に慌てて声をかけてくれたそうだ。私よりずっと長男一家の態度に憤慨しているようで、美智子は会計をする必要はないと私の手を止めた。
あのね、沙織、たとえ孫だとしてもあの態度は異常よ。物事の分別もわかる年頃で、あんな態度を身内に向けるのはおかしいわ。けれども、何を言っても私の言うことなんて誰も聞きやしないわ。息子の高志でさえそうだもの。だからって、言いなりのままでいいの？美智子に諭され、私はハッとする。振り返っても、こちらのことなど気にも留めない長男一家は、楽しそうにおしゃべりをしながら、料理に舌鼓を打っていた。彼らはもう、私のことなど家族だとも思ってはいないのだろう。たかしだけがこちらを一瞬だけ見たが、私と目が合った途端に視線をそらした。そんな情けない態度を見て、あそこに座っているのは私の息子ではないのだと感じた。言ってもわからないなら、ちゃんと態度で示さなきゃ。私も協力するわよ。美智子、ありがとう。少し手を貸してもらえるかしら。美智子に言われ、私はようやく味方を見つけることができた心地だった。不穏な事情を察した様子の店主が、私の味方だと言わんばかりに、私の目を見てうなずく。申し訳ないんですけど、私は餃子を一つしか食べられてないんです。わかりました。では、こうしましょう。私たちの説明と店主の采配によって、私は実際に食べた餃子一つ分だけを会計することになった。小銭をほんの数枚だけトレイに出すのは気が引けたが、店主は笑顔でレジを打ち、レシートを渡してくれた。残りのお金は食べた人に払っていただくんで大丈夫です。ありがとうございます。優しい店主と友人という思わぬところに現れた救いの手に、私は内心、それだけでもいい制裁になっただろうと、すっきりしていた。しかし、美智子に背中を押された私は、彼らに下す天罰を、それだけで終わらせるつもりはなかった。ごめんなさいね。今日は本当にありがとう。いいのよ。これからは嫌なことをされたら、きっぱりと言い返しましょうね。ええ、ありがとう。実は、もう一つ頼み事があるんだけどいいかしら。美智子に私はお礼を言い、ある頼み事をしてから店内に戻る彼女を見送った。それから私は長男一家に鉄槌を下すべく、すぐに帰路に着いた。翌日、我が家のインターホンが鳴った時、私はそれが遥さんだと確信する。昨日の支払いについて、遥さんは必ず私に文句を言いに来ると予想はしていた。モニターを見れば案の定、恐ろしい形相でカメラを睨む遥さんがおり、私は玄関へと迎えに行った。ちょっとお母さん、昨日の飲み食いの代金も払わないなんて、どういう了見ですか？飲み食い？一体何の話かしら。とぼけないで！昨日のひなの誕生日会に決まってるでしょ？そうだ、お金くらい払えよ。はるかさんと一緒にやってきたひなも、一緒になって私を睨みつける。店主が言ってくれた通り、長男一家は自分たちでお金を支払うことになり、大慌てだったそうだ。私に払わせる算段だったため、財布を持ってきておらず、たかしがコンビニの ATM へ走るなど、ずいぶん恥ずかしい思いをしたという。ひなはそんな怒りをあらわに眉間にしわを寄せ、私を怒鳴る。その表情は少なくとも、到底身内に向けるものではない。私は軽くため息をついてから、遥さんと向き合って話をする。私は昨日、餃子を一つしか食べてないのよ。だから、自分が食べた分のお会計をさせてもらっただけよ。餃子代は7万って言ったでしょ？もうお年だから聞こえてなかったのかしら。こんな横暴な態度の嫁や孫相手に、払いたくもなくなったのよね。私が言い返すと、それも腹が立つのか、はるかさんたちはヒートアップして口々に私を罵ってきた。そんな態度って何ですか？ひなの祖母だからって何をしてもいいとでも思ってるんですか？私、こんなばあちゃん嫌だ。偉そうにしないでよ。自分たちの態度を棚に上げ、家族に向かってなんて仕打ちだと、まるで私が極悪人かのように指をさすはるかさん。それに便乗するひなも、正義のヒーローが悪に鉄槌を下すかのような様子だった。
ここまで私が怒鳴られなければならない理由なんてあっただろうか。たまらずそれを口にして問いかけると、驚くような言葉が返ってきた。ねえ、私はどうしてそこまで言われなきゃいけないの？一体何が気に入らないの？私が何をしたっていうの？何もしてませんよ。嫁っていうのはね、姑ってだけで気に入らないもんなんです。どういうこと？そのままの意味ですよ。今回だって腹が立つから財布として役に立ってもらおうと思っただけです。思いがけない遥さんの言葉に、私は言葉も出なかった。すると、そんな彼女の態度に我慢ならなかったのか、私が合図を送るより先に、奥の部屋の扉が開いた。そこにいた美智子が、リビングへと入ってくる。二人は、美智子の顔を見た瞬間、口をあんぐりさせ、何も言えなくなってしまった。さっきから聞いてれば、私の友人になんて態度なのかしら。え、先生？なんでここにいるの？突如現れた美智子に、一番動揺していたのはひなだった。それは無理もない。美智子は今も、とある教室で英語の講師として働いており、ひなが通う英語教室の担任でもあるのだ。美智子に話を聞いてもらっていた時も、教室に通うひなの様子とは、あまりにかけ離れていたため、あまり信じてもらえてはいなかった。しかし、昨日のこともあって、私の味方になってくれた美智子は、今日のために我が家に来てくれたのだ。ひなちゃんが、私が本当のおばあちゃんだったらよかったのにって言ってくれたとき、先生は本当に嬉しかったんだけどね。先生、騙されちゃダメ。この人、私のお母さんを泣かせたこともあるんですよ。私の友人はそんなことしないわ。それにさっき、お母さんは何もされてないって、はっきり言ったわよね。え？お母さん、ばあちゃんに意地悪されたんだよね。ひなはどうやらはるかさんに、いろいろと私の悪口を吹き込まれていたようだが、詳しい話は聞かずに信じ込んでいたらしい。はるかさんの方も、まさか聞かれているとは思っていなかったようで、はっとした顔をする。すぐにしどろもどろになって、ひなの顔を見ながら、困った顔をしていた。そんな母親の様子を見て、みるみるうちにひなは青ざめていく。人を悪者にするだけの知恵もないらしいはるかさんの様子に、私は言葉もなかった。先生、こっちの話も聞いてください。友人だからってだけでお母さんの肩を持たれては困ります。だから聞いてるじゃない。何もされてないってあなたが言ったのよ。それは売り言葉に買い言葉と言いますか。よく口の回るはるかさんは言い訳を重ねながら、どうにか美智子を味方にしようとしたけれど、美智子は証拠もない彼女の話よりも実際に見た二人の態度で判断している。はるかさんたちの味方につくはずもなく、先生に叱られたひなは今にも泣きそうになっていた。餃子一つだけ渡して7万ものお金を払わせようなんて、およそ家族にする態度じゃないでしょ。だってそれは私の誕生日だから、ばあちゃんが払うのは当たり前だってお母さんが言ってたから。さっきのひなちゃんの態度もそうだけど、よっぽど見下した人相手じゃなきゃあんな言葉は出ないわ。あなた普段からおばあちゃんにあんな物言いをしてるのね。どうやらひなは美智子をとても慕っているらしく、いつも私に対するような素振りは一切見せなかった。そんなお気に入りの先生にそう言われて、ひどくショックを受けているらしい。ひなの様子を見て、はるかさんも私を睨みつつも何も言えなくなっていた。先生に告げ口するなんて卑怯なことするんですね。告げ口じゃないわ。たまたまあなたたちの様子を私が見かけたの。それでも許さないから、お母さん、二度と孫に会えると思わないでくださいね。そう、願ったり叶ったりよ。私からもお願いするわ。二度と関わらないで。私がそう反論すると、いまいましそうな顔をしてはるかさんはひなの手を引いて帰っていってしまった。玄関を出る二人を見送って、私はようやく安堵の息をつく。そんな様子を見て美智子が私の背中をポンと叩いた。あれだけ言えばもう偉そうな態度もできないでしょ。ありがとう美智子、何度も助けてもらって悪かったわね。
いいのよ。沙織が言っても聞かなかったんでしょ。あの調子じゃ無理ないわ。快活の美智子に救われ、私は無事に遥さんたちと縁を切ることができた。たかしに何も言えなかったのは心残りだが、遥さんからこれ以上何か言われることはないだろう。いつも強気な態度の遥さんがたじろぐ様子を見て、私は抱えていた不満がすっと晴れるような心地だった。その後、遥さんはひなに私についての嘘を吹き込まれたことについて、お母さんのせいで先生に嫌われたと親子喧嘩になったそうだ。今もひなの機嫌を取ることができず、遥さんから抗議の電話がかかってきた。お母さんから先生に事情を説明してくださいよ。ひなが英語教室に通えなくなってもいいんですか？事情って言っても、美智子には全部真実を見てもらったじゃない。今さら何を話すのよ。あんたが私に嫌がらせしてたことにすれば、私の話は嘘じゃなくなるでしょ。話くらい合わせてくれたっていいじゃない。いやよ、あなたの自業自得じゃない。せいぜいひなに誠心誠意謝ることね。はるかさんは何度も私に電話をかけてきたが、関わるなと言ってくれたのは彼女からなので、それ以降電話に出ることはしなかった。たかしからも電話があり、今ははるかさんとひなのどちらの味方をすべきかわからず困り果てているという。日和みな態度のたかしに私は呆れ、自分の問題は自分で解決しろといつか言われた言葉をそのまま返してやった。ひなは変わらず美智子の教室で英語を習い続けているらしいが、あの日怒られたことが相当効いたらしく、すっかりおとなしくなっているようだ。まあ今までは元気すぎてちょっと困ってたくらいだからね。反省の意も込めて今くらいがちょうどいいんじゃないかしら。そうならいいんだけど。沙織が気にすることないわ。先生として私も気にかけておくから。ありがとう美智子には。お世話になってばかりね。いいのよ、私と沙織の仲じゃない。美智子はなんてことないような顔でそう言ってくれた。気にしないでと言われたものの、美智子には感謝しかない。今度私はお礼を兼ねて美智子と一緒に食べ損ねたあの中華料理を食べに出かけるつもりだ。